です。野菜天とか、ネギを、はい。早いんですか。競技が中止になって台風が10月12日です。これから台風が近づきます。人が閑散としている中でもバスセンターカレーだけの大人気で行列です。こんな感じです。普通のりは結構量が多いです。食べちゃいます。